それは予想通り、いざ始まれば一人芝居だ。ずっとそばにいたって結局ただの観客だ。感情のない I'm sorry、 それはいつも通り慣れてしまえば悪くはないけど、君とのロマンスは人生から続きはしないことを知った。もっと近う設定で、もっと違う関係で出会える世界線選べたらよかった。もっと違う性格で